在你前面敢讲，无你敢讲，敢讲我连命都较正常，较需要吃，啊！你着要将遐个菜拢留退手啊！你是要摕什么补偿啊？有两所提早半年要定收恁只牛啦。你们叫我去南庙，我实在是无法度，阮查某人已经有心啊啦。これは我らの勝利の印だ。この爆弾を早く本部に送ってください。本部は必ず表彰するよ。